こは切った。軽いな。軽い。思ったより。ここもサメ多いんですか？サメ。まあまあいる。久々の当たりです。そうですね。丸々1日ぶりです。貴重なムロやからね。大事に使おう。でかいよ。ですかね。水深。130。そこは切った。
斜めになってきました。もしかしてもしかしてやっちゃったか。重いわ。重量感ある。浮いてきたよ。重量感ありますよ。下のゴミ引っ掛けたかもしれんけども重い重い。斜めになってきた。斜めになってきた。これ浮いてくるやつ？浮いてくるやつ、ひょっとして。あと20、30メーター。あ、浮いた浮いた浮いた。やった。なんか浮いたね。クエでしょ。クエ。うわ、やった。でかい。やった。やった。すごくない？ 20ぐらいあるじゃない。ええ。よくあるな。やった。あ、大きいわ。大きい大きい。うわ、クエや。大きい。おめでとうございます。ありがとうございます。やっちゃいました。本日、兆候達成しました。本命。